側撮ってもいいですか？大丈夫です。おはようございます。おはようございます。なんと今日僕フィールドに来たらロハスの小野さんとスタジットの皆川さんにお会いしました。偶然、マジで偶然です。これすげえ嬉しい。すごいです。ありがとうございます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日初めて見たんですけど、はい、スカジットからなんと、はい、新作のビッグベイト。はい、ビッグベイト。なんていう名前なんですか？コーンミノーっていう名前なんですけ ど、 なるほど。一応スカジットとは別ブランドで DD デザインズっていう DD デザインズの、はい、名前でやってます。コーンミノー。そうです。これすごい、たまんないそう。これあのこれからの季節ね、いいですよね。トウモロコシ由来の素材で作ってるやつなんで、環境に優しい。そうです、そうです。成分解プラスチック、成分解プラスチックなんで、業界初だと思います。業界初です。はい、じゃあ今日これで釣るん。これで釣ります。じゃあちょっと後で。こっちで釣ります。沖で。こっちはちょっと投げ続けます。まあこっちですね。こっちのパターン。これはもうちょっとやべえな今日。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。失礼します。さあおはようございます。今日は東京湾某所にやってきました。時刻は9時遅いですけど、ちょっとここ駐車場開く時間がね遅いんでゆっくり来ました。今日は、まあ、メインはですね、これなんですね。ピンテールサワラ。サワラミノですね。サワラミノーイングゲームを今年開拓しようと思って、ちょっといろんなところでやってみようと思ってます。なんで釣れても釣れなくてもずっとこれをひたすらやり続けるみたいな感じの釣りをやろうと思うんですね。それに合わせてリールはですね、ちょっと今まで使っている僕のクラシックタックルだと、サワラのね、早巻き、スピードが遅すぎるということで買ってみました。新しく。レボー。ビースト、ロケット、なんとギア比 9.2:1 かな、ちょっと正確じゃないですけど、ハンドル一巻き 108cm、 いつものリールの倍ぐらい早く巻けるやつ。これだとバンバン早巻きトゥイッチとかでね、探っていって、漕いでは探って、漕いでは探ってみたいな感じでやっていこうと思います。でもしもちょっとカタクチイワシのシーバスのね、ナブラとかがあればトップウォーター。今日はマグナムスキマーとダブルスイッチャー持ってきました。スーパージャーク。あとはもしこの城をね、パターンということになればビッグベイトが必要なんで、ビッグベイト。なんと今日はスカジットデザインズ皆川さんに偶然お会いして、新ブランド DD デザインズかなのコーンミノ、4オンスのビッグベイト20センチオーバーですよね、これね。これをちょっとお借りしたんで、もしこの城の雰囲気あればこれをなるような。まあちょっとそう簡単ではないでしょうけど、ちょっとひたすらやってみたいと思います。さあちょっと今出てきましたらDD デザインズ、はい、図ですか？デザインズです。図の皆川さんが今新作コーンミノを投げてます、ね、これ出たらいいです。あ、いい感じでローリングしてますね。キラッキラキラッキラしてますね。4オンス、うん、おお。今日はビッグベイトで、ちょっとね短時間みたいですけど、はい、頑張ってください。絶対に成果上げたいと思います。スカジットの、あ、スカジット DD デザインズの YouTube 楽しみに。はい、スカジットの YouTube 楽しみにしていただければと思います。沖にはロアスの佐野さんも沖の方行っちゃってますね。さあ僕もちょっと行ってます。僕ちょっと向こう行ってみますんで、よろしくお願いします。今日ちょっとこの城の雰囲気あったら投げますんで。ああ、もうぜひぜひよろしくお願いします。ちょっとそれまではサワラ探して、探して、恋では投げてってやってます。ちょっと行ってみます。はい、ありがとうございます。あ、入れない。消えた。消えた、消えた、消えた。行こう。いや、もうだいぶ収まっちゃった。だいぶ収まっちゃったよ。収まっちゃったけど魚はいるね。ベイトもいるよ。表層にベイトいるよ。水面でおかしい動きあったらこれに行くと。
構跳ねてるよ。面白かな。雰囲気あるけどな。あそこいるな。あそここの城はいるな。まだこの城が本格的に追われてるみたいな感じではないんだよな。とにかく声で探すのみ。それカタクチイワシだね。さっきまでこの城がいたんですけど、ここはカタクチイワシ見えないかな。水中にね、カタクチイワシいっぱいいるんですよね。今ここカタクチイワシパターンです。今日はね、時折この城の群れも見つけちゃったりするんですっごい難しい。とりあえず今カタクチイワシなんでミノーで行きましょう。カタクチイワシのパターンだね。でかい方で、おお青物だ。みなだっちゃん。まあまあね、でっぷりのいいみなだじゃないですか。よし、みなだちゃん釣れましたね。やりました。やりましたと言ってもそんな ねいい魚じゃないですけど、僕としてはすごく嬉しい。今日ねサワラ狙いできてまだサワラには出会えてないんですが、青物をね釣れちゃうサワラミノー、でかい方ですね。 42g のでかい方のサワラミノー稲田、いい感じ。 45cm ぐらいかな。その鳥山が遥か向こうで立ってるんですけど、遠いんですよ。行けなくもないけど、ちょっと遠い。鳥山立ったよ。お魚は全然見えないよ。もう形は水盤けどね。下から突き上げられてるよ、絶対。でしょ。どうなの、違うの。シーバスだな。よっしゃー、ピンテール。鳥山まで漕いできてよかった。いや楽しい、競争の釣り楽しい。トップでも出るかもな、これな。確実に取りましょう。よっしゃー、シーバス。いやー鳥山なんでね、大体これがサイズ。やりました、シーバスちゃん。よし、さあもうこれは入れ食いです。成功が。お、でも結構引くね。秋の魚だから結構引くね。引く秋の魚、引く。サワラミノもう連発です。発連。今鳥山立って
このサイズ40センチぐらい、このサイズが連発です。サワラ、ピンテールサワラ、もうめっちゃ面白い。このルアー早い動きで、リアクションで食わせるっていうね。サワラだけじゃなくて青物もシーバスもいろいろ遊べちゃう、いいルアーですね。漢字のサワラが今日全く飛びません。おお、跳ねてる跳ねてる。あれはサワラだったらな。あれはチーバスですね。こんな感じでもうシーバスは怒涛の連発なんでやめましょう。これよいしょ、立てれた。トップウォーターやろう。トップウォーター来たー、トップマグナムスキマー、これは嬉しい。ちっちゃくたって嬉しい。マグナムスキマー釣れた。フロリダシャイナー。もう引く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 。ちっちゃくても引く。マグナムスキマーちゃん。ありがとう、トップ。トップに振ってきてくれて。ありがとう。君、ありがとう。今日はネットで撮るよ。ありがとう。嬉しい。めっちゃ嬉しい。マグナムスキマ、トップで釣れたら、サイズ関係なく、嬉しいっす。嬉しい。新作、フロリダシャイナー。これね、すげえ可愛いっす、これ。ジムフィファー。バナナルアーとかもね、このカラーリングめっちゃかっこいいっす。ありがとう。この鳥山を距離詰めできるんだからすごいな、贅沢だな。この鳥山に今ボートもいないし、僕のカヤックって1台だけ。この鳥山距離詰め、魚ちっちゃいけど楽しい。これをねまたトップで遊べるし楽しいよ。さあ今日はですね、目標はまあサワラ、あとはこの城がいればビッグベイトでシーバスっていうのが目標だったんですけど、まあサワラはもう一回もちょっと飛ぶとこ見れず、あとですねこの城はねたくさんいたんですが、ビッグベイト、キソフトを粘ってやったんですが、ビッグベイトも釣れず、ただ、収穫はありましたね。このピンテールサワラ、これ35と42、ちょっと KF ゴルゴね、オーバーウェイトですけど、全然投げられる。このピンテールサワラがすごく楽しかった。キャストして、まあ、ちょっと水なじました後、超激しい連続ジャーク。しかも、超ハイギアね、超早巻き、飛び出さない。水面直下一定の層をこうずっとジャーキング、できるっていう、ね、ワンピッチジャーク連続でかましても全然飛び出さない、横方向のジギングみたいな感じで、すごく収穫でしたね。これ今後僕一軍に昇格していろんなところで使ってみたいなと思いました。でサワラがダメでも、ね、シーバス青物、手早くサーチできるんで、カヤックに向いてますよ。カヤックってどんどん風に流されていくんで、流されながらどんどん速いテンポで水面直下をこうずっとサーチしていくっていうね。これはすごく良かったです。両方ともいいですね。35はね、かなり切れ味のいい泳ぎで。僕結構35気に入りましたけど、今日青物釣れたのはこっちのでかい方ですね。そして、なんといっても最後ね、鳥山出て、その鳥山はなかなかトップ食わなかったんですけど、そこで出てくれました。マグナムスキマ、サイズがね、小さいシーバスでもやっぱトップで釣れたの最高です。これ良かったです。ということで今日はね、目的は全然果たせませんでしたが、やっぱりカヤック飯最高です。最後ね、鳥山独占みたいなね、あれこそカヤック飯ですよね。魚小さかったけど、すごく楽しかったです。ありがとう。ということで今日は、しょぼしょぼ超過ですみませんでした。この辺りでまた次回頑張ります。さよなら。
てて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 て